はい、ありがとうございます。いただいて大丈夫です。スタッフは24時間おりますので、何かお困りごとございましたら、こちらまでご連絡お願いします。どんどん手抜きになってきて、もう石油するんで。
く悪用するんですよ。